だいぶ前列の方盛り上がっていただいて、ありがとうございます。はい、ですね、はい、楽しくやってきますけど、今日ね、我々お揃いの、はい、これすいません、焼津の魚河シャツで、欲しい、はい、ね、木村市長がいるのに焼津の魚河シャツ、よろしいですか。焼津の中野市長と仲いいから、まあね、出してもらってます。ダメじゃないです。ダメじゃないですか。いいですか。はいね、これで今日はやらせてもらって、このほかね、夏はアロハでやらせていただいたり、冬はね、お揃いのトレーナーもありますんで、はいね、この夏もいくつかライブね、やらせてもらって、今までも1、2、2つ、7月、8月1個ずつやりましたね。はい、本田さんとダイハツさんがね、オープンして、その時に、はい、やらせていただいて、はい。ですね、それでは、これもう最後の曲ですね。最後ですね。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。これね、一応時間もあるということで、一応最後の曲ということで、最後はね、ゆずさんのさよならバス、ご存知ですか？知ってます？それじゃあ、はい、歌ってください。市長のね、ちょっとハーモニカを入れていますんで、はい。めっちゃ行きましょう。いいでしょ。はい。わずかで僕らは別々の道、君は僕の少し後ろ、涙ぐんで下を向き歩く、やるせない思いだけで石ころけ飛ぶしてみても、いつからなんだろう、互いに素直になれるまま、大切に思うほど大事なことが言えなくなって、さよならバスはもうすぐ君を迎えに来て、僕の知ることのできない安へ君を連れ去ってゆく、さよならバスよ、どうか来ないでくれないか、やっぱり君が好きなんだ、今ならまだ間に合う、ほんの少しの言葉も出ないままバスに乗り込んでゆく、後ろ姿をそっと見つめてた、お釣りを待ってる君の振り向いた最後の笑顔、どうしてなんだろう、気づくのが遅すぎて、楽しかった時間だけ思い出の中映し出される、さよならバスは君を乗せて静かに走り出す、手を振る君が少しずつ遠くへ行ってしまう、立ち尽くす街並み、一人ぼっちには慣れてるのに、どうして涙が止まらないんだろう、さようならさようなら、また笑って
高橋師匠どうしました？大丈夫？大丈夫？お願いします。じゃあアンコールに答えてゆずさんの夏色をいきたいと思います。してますよ。弦が引っかかりました。いいですか？ワン、ツー、スリー、フォー。駐車場の猫は首をしながら今日の一日を過ごしてゆく。何も変わらない穏やかな街並み。みんな夏が来たって疲れ気分なのに今は一人さない顔をしてるね。そうだ聞かない食べたいものがあるんだ。大きな5時半の夕焼け。子供の頃と同じように海も空も雲も僕らでさえも染めてゆくから。その長い長い下り坂を君を自転車の後ろに乗せてブレーキいっぱい握りながらゆっくりゆっくり下ってく。海の音でうとうとしながら夢見がこっちでよだれを垂らしてる。いつもと同じ網戸越しの風の匂い。休日でみんなもゴロゴロしてるのに君は随分忙しい顔をしてるね。そうだいつかのあの場所へ行こう。真夏の夜の波の音は不思議なほど心静かになる。少しだけ全て忘れて波の音の中包み込まれてゆく。この細い細い裏道を抜けて誰もいない大きな夜の海見ながら戦争を花火に塞いでゆっくりゆっくり気をつける。いつか君の涙がこぼれ落ちそうになったら何もしてあげられないけど少しでもそばにいるよ。この長い長い下り坂を君を自転車の後ろに乗せてブレーキいっぱい握りしめてゆっくりゆっくり下ってく。ゆっくりゆっくり下ってく。ゆっくりゆっくり下ってく。はい、ありがとうございました。アンコールまでやらせていただいてありがとうございます。はい、すみません。いい曲横にやらせていただいてありがとうございました。ありがとうございました。盛り上げていただき大変嬉しかったです。またよろしくお願いします。ありがとうございました。ビル列車の皆様、アンコールを含め大変素晴らしい演奏ありがとうございます。改めて盛大な拍手をお願いいたします。